入り口です。入り口というのはこんなところです。前田ボートの事故があったのはここです。非常に普段でも怖いところです。すごい波が来てます。特にこっちの右の方ですね。こちらの方はこんな状態になります。非常に危険なところです。ですから波高3メーター以上ではここでボートを出してはいけませんというところです。というところで浜田バイパス